ウィスコトンです。今回ですね、下方修正か下方修正じゃないか微妙なラインの下方修正がされたモーと、上方修正か上方修正じゃないかどっちか分かんないぐらいの上方修正されたサージの微妙な修正が来たんで、それ紹介していこうかなと。はい、まずね、まあスポンジボブのイベントがディオでも反映されますっていうのと、ゲーム起動時に 92% でロードが止まる、これめちゃめちゃ困ってたやつね。であとクラゲ釣りのリザルト画面でなんかダメージが増えてたりダメージが減ってたりみたいなバグ修正と、あとトリオバトルロワイヤルや、訓練場でのクラッシュですね、クラッシュがなくなりました、これ熱いな。でガチバトルのマッチングが通常より遅くなる具合、これねマジで遅かったのよガチバトル全然マッチングしなかったんですけど、これ修正されましたと。でコルト倒すとクラッシュするこれ何何ですかこれは、コルト最強キャラクターですか、コルト倒したら端末クラッシュする、やばいでしょこのバグ、めっちゃコルト強いやん。続きましてサージがレベル4から5にアップグレードした際のハイパーチャージ、まあ射程が伸びるってやつあったんですけど、まあ、それが伸びなかったと。まあでもレベル4から5のみだったんで、まあ結構限定的ですね、限定的なバグやったんですけど、まあそれが修正されましたと。って言ってる今の内容がさっき動画非公開にして修正しました、ここが修正内容ですこの動画の。そしてカニカーニの最後のオファーが必ず無料のパワーフードということで、これめちゃめちゃ熱いですね、パワーフード絶対もらえるようになったということで、まあいろいろ試していこうかなと思います。はい、そしてこのハイパーチャージですね、通常攻撃が分裂するようになり、まあここまではいいんですけど、射程が伸びる、これね、あのハイパーチャージ使った状態でウルトを使った時のみ射程が伸びるんですよね。ということで、こんな感じで普通に通常攻撃打ってハイパーチャージ使っても射程は伸びませんと。なんでここがね、もうだいぶ勘違いしやすい。はい、そしてね、今回の調整で射程調整ができるようになりました、ハイパーチャージで。あの普通にハイパーチャージ打つだけだと、まあ、分裂するだけなんですよ。で今回の調整で、最終進化状態からハイパーチャージウルトで、まあ、最終進化ぐらいになって射程が伸びる、まあ、これがね伸びなかったんですけど、伸びることで調整できるようになったと。結構誤差で、多分運営が想定した本来のハイパーチャージの強い使い方が、最初の進化状態、第一進化の状態でハイパーチャージウルトを打つと最終進化に一気に持っていける。まあでもね、これ結局そのハイパーチャージが終わった後は第二進化に戻るんですけど、まあそれでもね一瞬最終進化に持っていけるって感じで、まあ結構強いようになってるのかな。まあでもこのハイパーチャージ自体ね、効果時間が短すぎてハイパーチャージ中3、まあ、4発しか打てないんですよ攻撃が。なんでタラとかモーティスほどの爆発力はないけど、まあ効果自体は、悪くはないかなぐらいです。はい、まあ射程伸ばしすぎると、まあ、逆になんか当てにくいみたいなとこもあったりするんで、まあこんな感じで射程調整できるようになったのは結構いいんじゃないかなと思います。はい、続きまして続編なんですけど、まあ、まず1つ目、モーがナーフされました。ウルト解除してもリロードが全回復しなくなったということなんですけど、まあ、ドリラー状態のリロード数を引き継ぎます。これね、まあ、本来の強い使い方で使うと全く意味ないんですけど、まあ、強奪でのみちょっと下方修正かなって感じです。で、まあ、下結構ごちゃごちゃ書いてるんですけど、まあ、まとめると、明日以降パワーフード無料毎回手に入りますよ、まあ、そんだけです。で、パワーフード全員ゲットしてたら代わりにパワーフードがもう手に入らないんで、ダブル XP っていうのが手に入るようになりますって感じなんで、まあそれだけっすね。ということで、まあ、まずモーのナーフなんですけど、これもね、まずウルト使うとリロードが全回復するんですけど、このリロードでドリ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 してる状態のリロード数が引き継がれるって感じで、今まではね、ドリドリ状態どんだけリロード使ってもウルト使って元に戻ると、まあ、全回復してたんですけど、それが全回復しなくなりましたと。まあ、だからドリドリ状態のリロード数を引き継がれるって感じなんですけど、本来ね一番強い使い方がこのね、変異邪魔すぎる射程伸びるとさ、このこれができなくなるからさ、はい、で本来の強い使い方がまずノックバック恩恵以外は使わないで、ウルト使って直撃した瞬間に元に戻ってウルト貯めて、逃げるためのウルトを貯めますとか、次の攻撃に使うためのウルトを使う、でもしくはね、なんならこっちよりも通常攻撃の方がダメージ入る場合があるんですよ、その瞬間火力で言うと。で逆に瞬間火力以外の強奪みたいな金庫でいっぱい削ろうってなった時はドリドリ状態の方が強いんで、そういう感じです。なんで正しい使い方こっちなんで、あんま意味ないです。マジでね、サージのハイパーチャージめっちゃむずいからうまく使うとするとね、理想的な使い方でいくと、ウルトとハイパーチャージを溜まった状態で死んだ時に初めて使えます。これちょっと後で使っていこうかなと、まあ、頑張って使っていこうと思うんですけど、うまくいかなかったらごめんなさい。まあ、一旦ウルト溜めます。で進化してはしてまいが、どっちでもいいです、そこは。
序盤は普通に立ち回ってください。序盤関係ないです。ハイパーチャージだからね、こうマジでむずいからな、うまく使おうとすると、まあ、ここは1点決めてもいいです。あ、だから1点決めた状態とかもいいですね。1点決めて進化が戻った状態でウルトとハイパーチャージ溜まった状態で2段階進化の時にハイパーチャージとウルト、だからハイパーチャージ使った瞬間にウルト使ってあげるのが一番強い。だからマジで俺は今何をうまく説明できてるか分かってないけど、今です。はい、準備は整いました。何気に多分、はい、こんな感じで第2段階の状態でハイパーチャージとウルトが溜まってます。でこんな時に、まずハイパーチャージ使ってからウルト打ちます。そうすると最終進化までいけますよっていう恩恵を食らいつつ、射程がフルマックスで伸びすぎたせいで弾が逆に当たってないけど、分かった、伝わった、伝わったよね今のは伝わったかクソむずいのよサーチって、ハイパーチャージ。はい、そして今ちょっと頭パンクしそうなんですけど、もう一つの使い方が、最終進化になった状態でハイパーチャージを使う、こんだけです。今までのさっきの使い方やと、どの段階の進化状態でも最終進化で一撃にいけるよっていう強いハイパーチャージの使い方やったんですけど、今回は分裂を最大限に使うっていう、ちょっと待って、投げやめてくんね、ハイパーチャージの使い方です。これの強いところは、第2段階第3段階の状態でハイパーチャージ使っても分裂がね1個しか出ないんですよ、横に左右に。だから2つしかね分裂しないと、で射程も伸びないし、まあ、結構ね意味なかったんですけど、最終進化やと、まあ、左右合わせて6個に分裂するんですよね。だからそれがいつでもどの弾でも分裂用になるっていう効果を使えばだいぶ強い。伝わってる伝わってるかなむずいよサージ、もうちょっとさ、もうちょっと使いやすくして、初心者に。まあ、一旦実践すればわかるから多分。はい、まあ、とりあえず最終段階で、最終進化状態でハイパーチャージ使いましょう、そんだけです。で一旦最終進化して、でこの状態でいつでもいいです、この状態は。この状態いつでもいいからハイパーチャージ使うと、まあ、とりあえず分裂しまくるからめちゃ強いですよっていう話。はい、そんだけです。だから2種類の使い方があるわけなんですよね、サージって。だから意外と悪くないんじゃね、意外と強いと思うけど、どう。まあでもさすがにタラのハイパーチャージとかモーテスのハイパーチャージに比べたら弱いけど、まあ、それでもね、まあ、ギリギリ強いって言える。はい、続きましてもうですね、もうこいつは簡単。はい、リロードがね、回復しなくなったって言ってるんですけど、本当に大したことないっす。今まで通り使えばね関係ないんですよ。だからドリルで攻撃しなかったらあんま関係ないってことなんで、本来の強い使い方がこの体力半分ぐらいの敵にノックバック攻撃、体力マックスの敵に突っ込んじゃうと死んじゃうんですよ。ウルトで突っ込んでも死んじゃうんで、体力半分ぐらいの敵やったら、まず片道の1600ダメージで、ノックアップの1600ダメージの、3200ダメージプラス通常攻撃の1600で、まあ、大体ね5000ダメージぐらい入るんですよ。でそれで一撃で KO してウルトを貯めましょうっていう感じなんで、伝わってるかこれも。今回伝わってるかどうかが不安すぎるけど、まあそういう使い方です。そういう使い方でするとあんま関係ないと。だから強奪はドリルの状態でめちゃめちゃ削るから、リロードが、なくなっちゃうから、まあちょっとだけ弱いかなって感じなんですけど、まあ、それでも十分強いですね。さあ負けそうか。いやそんなわけないな。クランシー2匹ってさ、お前ら進化するまで地獄だけど大丈夫か。はい、こういう時にこう使うと、まあまあいい感じに使います。はい、ということで、まあ、今世紀最大の謎ですね、謎アップデートが来たわけなんですけど、まあ、最後の最後まで謎でした。はい、あんまりわかんないあんまりわかんないけど、まあサージのね、多分解像度が上がったと思うんでね、ぜひサージのハイパーチャージ気になったなって方は買ってみてはいかがでしょうか。ということで今回ご視聴ありがとうございました。